長時間のレベリングのおかげで新たなメンバーが加入し、より賑やかになった密な一行は6つ目のジムバッジを手に入れるため当願をぶっ飛ばす。親子揃ってカッチカチに動かなくなってしまったのは無視し、三尾図書館で七竈門博士から3つの湖の話を聞いた密なは、博士、役立たず2人をそれぞれ湖に向かわせるのであった。果たしてどんな事件が始まるのか。ブチギレミツナちゃん。こんにちは、こんばんは、おはようございます。ゲーム実況者のミツです。第13回目ポケットモンスターシャイニングパールゲーム実況やっていきます。13回目か、なんか不吉ですね。なんか嫌な予感がしますけれども、何も起きないといいですね。ということで、前回はですね、無事6つ目のジムバッジもゲットできまして、意気揚々と収録を終えていた私ではございますけれども、相変わらずバッジが汚いんで、ですね、今はですね、こちら、トバリシティに、寄り道をしておりまして、今回はこちらから進めていきます。立志湖ですね。ミオシティにいたんですけれども、そこでなんか爆発したべみたいな噂を聞きまして、で、七竈門博士の方からですね、役立たず二人と一緒に、湖をそれぞれ調べてくれと言われてしまったので、ミズナちゃんはまあ渋々、湖の方にやってきた次第でございます。立志湖に何が起きているのか調べに行こうということで、ここできっと、銀河団とまあドンパチやるのかなっていう感じではございます。まあただね、前回も活躍しておりましたし、ね、ニューメンバーのハオちゃんもおりますし、まあ、そもそもね、スタメンのね、やつらのレベリングもね、もう済ませておりますので、レベル60代だぜ。もう四天王戦いけるぜ、ベイベーっていう感じなんですけれども。まあ、しょうがないんで、銀河団の相手でもしてやろうかなと思っております。んで、今回の洋服はあまり変わり映えもしないんですけれども、前回はイーブイだったのが、今回ゲンガーになってます。かわいいね。うん。まあ、紫になったよっていうだけですね。他はあまり変わっておりません。さ、じゃあ行きますか。早速。立志湖。なんか湖って感じはしないけど。林だらけで。あ、早速銀河団ですね。懲らしめていきますか。はぁ、恋キングめっちゃ跳ねてる。DS の時ちょっと気持ち悪かったもんな、大量にいて。あれ次は宍道湖だ。近くにはオクタバタウンのような田舎町しかないからな。誰にも邪魔されないだろう。まあそうだな。確かに田舎町って、こらそこ私の地元こらノリツッコミなんて普段やんねえからな。コイキング。かわいそうに。まあ力なんか跳ねてんのはいつも通りだと思いますけど。さすがね、DS の頃とは比べ物なんないぐらいリアルになってますね。お姉さん、あなたもコイキングのように跳ねさせてあげましょうか。じゃあぜひ私の体の上に乗っかって跳ねてくださいよ。うんうん、やめよう、こういうのはね。うわあ、うわあ、相変わらずいっぱいいる。さすがに金華団でもコイキングはいらないわね。いや、全部育ててギャラドスにすればいいのに。ニーシーロー、やここにいるのでもう10匹もいるんでしょ。10匹ギャラドスいたらとんでもなく強えぞ、きっと。すごいな。これ多分集合体が苦手な人は無理だろうな、これな。でも DS の時よりかは見やすくなってますね。ごめんなごめんな、コイキング。全部捕まえたいけどモンスターボールこんなに持ってないわ。しょうがない。ここ入りますか。立志湖の空洞。お、誰だ、誰かいますね。まあそれはいいとして、あ、これ水か。変な模様かなと思ったら、なんか変なカメラアングルですね。どうも。ミッションは順調。ボスも満足なさるだろう。すべてはみんなのために。そして銀河団のために。お前の顔を知ってるぞ。なんだ、指名手配でもされてんのか、私。白帯の銀河団アジトに乗り込んできた子供だな。ジュピターも情けない。こんな子供に負けるとはな。いや、ジュピターお姉さんをバカにするんじゃないよ。だが銀河団を邪魔するなら、どんな可能性でも潰す。ああ、幹部戦ですね。3人目か、幹部は。お姉さんが良かったな。サターン。お、ユンゲラ。
エスパータイプか。まあ、ユンゲラーもな、地下の大洞窟で散々餌にしてたからな。まあ、倒し慣れてるといえば倒し慣れてますけど。じゃあ葉っぱカッターでいいんじゃないか。シュババババーン。一撃。おさらば。お、ドーミラー。ドーミラーは冬だしめんどくせえから。ハオちゃん行こう。チェンジ。さ、頼むぜ、ハオちゃん。大活躍ですね、前回から。ドーミラー若干硬いので、油断大敵ということで、火炎放射で、落としましょう。ゲーム。もう何もさせません。いいな、ヘルガーの背中にも乗ってみたいな。ちょっと乗りにくそうだけど、ドクロッケ。じゃあ、チェンジで相棒を帰っといて。チェンジ。はい、相棒。ドクラ。さすがに進化させてんだな、幹部となると。さ、自信ぶっ放すぜ。よいしょ。幹部でレベル37か。まあ、銀河団、まあそうな、あんまり覚えてないからな、鍵も。どんぐらいのレベルだったか。45時行くんですかね。なるほど、強い。銀河団に歯向かうわけだ。そうな、銀河団どころかチャンピオンにも歯向かっていきたいけど。この私が時間稼ぎにしかならないんだと。まあいえ、お前のような子供が何をしても流れる時間は止められない。そんな能力は持ってないな。銀河団は3つの湖に眠っていた3匹のポケモン。そのパワーを使って新しい宇宙を生み出す。ほう。大難宇宙なんだろうな。今頃仲間のマーズが新事故で次のポケモンを捕らえているだろう。あ、今の人はもう捕らえたばっかりなんだな。なるほど。じゃあ他の湖に行きましょうか。頼もう。お、博士、一人で来たの？おお、ミツナ、よく来てくれた。その隣の方は新しい助手ですか？銀河団の連中が伝説のポケモンを。そうだ、ミツナ、皇居を助けてやってくれ。え、やだよ。こんにちは。痛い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 。なんだよ、このじいさん。なんだなんだ、足でも踏まれてんのか、かわいそうに。やめてやれよって、なんだ？我々は悪いけれど、時間稼ぎしちゃいます。ああ、挟み撃ち。できればお姉さん二人で挟み撃ちされたかった。じゃあやってきますか。あ、まずお姉さん。まずお姉さん。興奮しすぎだ。で、このバカは何やってんだ。銀河団がいきなり湖のポケモンを。ほう。お姉さん？ご無沙汰してます。そんな驚かないでよ。あなたの顔、嫌なこと思い出しちゃった。発電所のことよ。あなたのせいでひどい目にあったんだから。どんな仕打ちを受けたんですか。何その顔。私のこと覚えてるでしょ。もちのろんですよ。ちょっとね、目つきが変わりましたけど。すごいな、じとめになったぞ。いいわよ、もう一度自己紹介してあげる。ぜひね、スリーサイズも合わせて。私は銀河団幹部のマーズ。強くて美しいの。いい笑顔ですな。で、何？仲良しカップルのつもりで助けに来たの？違います。あなたとカップルになるために助けに来たんです。許さない。許さない。とにかくあなたもやっつけるから。いや、いいですよ。私を加勢しますよ、あなたに。しょうがねえな。じゃあ行きますか？なんか今日は幹部戦が続きますね。はい、マーズお姉さん、ご無沙汰してます。さあ、ゴルバット。さあ、行くぜ、相棒。とは言ってもな、ゴルバット相手に相棒もな、ちょっと疲れてくるんで、変えますか、初手。ちょっと変えましょう。さ、行こうぜ。頼むぜ、アフラ。アフラ。後ろの月が綺麗ですな、トンボ返ったおい、せっかくゴルバット対策で出したのに、帰っちゃったよ。しかもブニャッとかよ。もう、まあいいけど別に。どうすっかな、アクアテルでいっか。さあ行くぜ、アフラ。舞う、アフラが舞うぜ。はい、一撃。経験値が美味しい。はい、ゴルバットが帰ってきました。なんで今回の
このリメイクのバトルのところはみんな床が鏡状になってるんですかね今更ですけど、やけにね反射してるよね。だからスカート履いてるキャラクターとか大変だと思うんですけどね。まあ、みつのちゃんもしっかりね。さあ、そのことを話してる間にゴルバットが落ちていきました。どうミラー、めんどくさいな。じゃあハオちゃんよろしく。この地方の人たちはみんなドータ君に進化させないんだ。みんなドーミラーが好きなんだな。はい、ドーミラー浮いてやがるぜ。さあ燃やしておくれ。バオー。はい、まずお姉さんの髪の毛のように赤色に燃えてるぜ。はい、終了。あっという間でしたね。何度も何度も。いいぜ、何度も何度もお付き合いしますよ。お茶だったらまた負けた。これで発電所でしょ、この新事故でしょ。銀河団の幹部としてこんなことってありえない。落ち着いて。まず今回は湖に眠っていた伝説のポケモンをアジトに運ぶのが私の仕事。そうよ、今回の仕事は大成功なのよ。おめでとうございます。よかったね。お前たち引き上げるよ。アジトでボスがお待ちかねよ。私もついてきます。お姉様、三つの湖のポケモンは何かしら結びついてるのね。サターンが派手にやってくれたから、ここのエムリットってポケモンが眠っていた洞窟が出てきたの。きっと仲間を助けようと目覚めたんでしょうけど、おかげで銀河団楽できちゃった。さて、感情の神、神。噛んでんのはお前だ。神、エムリット。意志の神、アグノン。そして知識の神、ユクシー。すべてを集めて銀河団が何をするのかお楽しみに。あー、いなくなっちゃった。そうか、立志湖でも伝説のポケモンが銀河団に連れ去られたというのか。何やってんだよ、ちゃんと止めなさいよ博士。相手は大人の集団だ。お前たちが無事だっただけでも十分に嬉しいぞ。そんな危ない大人の集団にね、子供たち3人を向かわせる博士の意思がちょっと信じられませんね。そうだ、エイチコどうだろう。ハリアが心配だ。まあ、ハリアは心配じゃねえけどな。別にどうでもいいでしょ。うむう。で、お前は何なんだ。銀河団って何をするんだ。お前今の話聞いてなかったのかよ。運ばれた湖のポケモン大丈夫なのかな。じゃあとりあえずあれかい。おー、ここか、遠いな。エイチコ、ハリアはこんな遠いところまで行かされたのか、かわいそうだな。まあ確かにな、奴は強いからきっとこの山を乗り越えていったんだろうな。あっさりと。すごいな、さすがだな、私には無理だな。ってことでこれ天眼山登っていけんだな。じゃあもう一回ちょっと実家に帰りますね。で、休憩してから向かいましょう。長旅になるぞこれ。着いた。この先 H 湖。 H 湖ってああいう漢字書くんだ。へえ。難しい漢字使ってんな。こんにちは。見張りの見張りも立派な仕事。この仕事を成功させてピッピをもらうぞ。可愛い目標だな。喫茶店のジムリーダーに邪魔されないようここにいる。ほう。ってことは先にあれか、ジムを制覇しないとダメってことか。ハイパーボール。いや、ここに来るまでねだいぶトレーナーをね避けてきちゃったんで、全然ね細かいとこまで見切れてないんですが、喫茶キシティ着きました。喫茶キジムへ行こう。ほうなんか目標は変わったぞH 湖に行こうっていうのが喫茶キジムに行こうになっちゃった。喫茶キシティ、立ち並ぶ樹木も建物も降り積もる雪に厚く覆われ、一面銀世界となった街。じゃあ先に事務戦やんなきゃいけないのか。ポケモンリーグでその力を認められた。そんなすごいポケモントレーナーを、この船に乗せたいものだ。ここは喫茶キシティ。氷きらめく冬の街。ほう、いいですな。ふふふ、ここは雪の街。寒くて凍えそうだけど、トレーナーとポケモンの心は熱く燃え上がってるわ。
特にジムリーダーはね。まあでも僕も雪国出身なんで雪には慣れてますよ。スプレーはもういいです。いきなりジムが出てきました。喫茶キシティポケモンジムリーダー鈴名ダイヤモンドダストガール。おお、そんなシバみたいな。おお、ひとまずポケセンに行きたいな。どこだ。あった。いいね、銀世界綺麗ですね。やっぱね、雪はねいいよね。あれ君こんところで何やってんだい。あれかな、喫茶店の横にいたコダックがこんなところまでやってきたんですかね。薬を飲ませて偏頭痛は治しましたけど、かわいそうに。喫茶機の周りには氷タイプのポケモンが多いけど、神殿に住んでるのかな。ワンガンコワンワン。どうしたんだい。雑音が雪に吸い込まれてとても静かな街でしょ。そう、雪国はね静かなんですよ。雪がしんしんと降るってね。さて、じゃあ探索しますかね。なんだ、てっきり湖のイベントが始まるかと思ったんですが。ん、何やってんだ。鈴名さんにポケモン教えてもらってるの。いいな、私も教えてもらう。まずはポケモンと仲良しになることから始めるんだって。そうだな。よいしょ。喫茶神殿に行くの。でもあそこは入っちゃダメだよ。入っちゃダメと言われたら入りたくなるんですよ。それが人間の性っていうものです。お邪魔。お、アチャモだ。あちゃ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 もーあちゃー。めっちゃ吠えてるな。ねえねえ、あなた、チャーレムってポケモン持ってる？よかったら私のゴーストとあなたのチャーレム交換しよう。あー、なるほど、ゴーストと交換してゲンガーってことか。どうすっかな、チャーレム。まあ図鑑埋めるか。チャーレム持ってるよ。はい、アナさんいますね。じゃあたまには交換出してみるか。どうぞ。ゲンガーをね、埋めたいしね。さらばだ、アナさん。ミナッチ。すごい、あだ名みたいな名前の人だな。うわぁ、ポケモン交換するの久々なんですけど。友達がいないからね。やったー、ゲンガーだ。まさかね、こんなところで手に入ると思ってませんでした。ミナッチからドロリン。これ名前は変えられないんですかね。ドロリンを可愛がってあげてね。あれ？ゴースト持ってなかったっけ？あれ？あれ？いや、キュート入れてもな。なんでポケモン図鑑登録されたんだ、これ。性別が違うのか。まあいいや。ゴースト、ガス状ポケモン。ガス状の下で舐められると、魂を取られてしまう。闇に隠れて獲物を狙う。どう？ゴースト、姿が変わった？なんてね。あるものを、ちょっとそれは詐欺じゃない？ちょっと待ってよ、今ゲンガーもらえ、ちょっと待ってよ、ちょっとアナさん返せよ。うわ、騙された。え、何も変わらずの石。うーわ騙された。これはちょっとずるいな、ひどいな。ほらいるよね、やっぱりキュータね。え、これいらないんだけど。いらないんだけど。ちょっとそれはないんじゃないかな。ちょっとレポートも書いてねえから消せねえしな。とりあえず預かっとくわ。ちょっと返してくんない？あの、サトシのさ、バタフリーもさ、ラッタと交換したけど戻してくれたじゃん。慣れてねえよ。君のおかげで彼女とても喜んでる。ふざけんなよ、こんなリア充でも喜ばせるために僕はアナさんをあげたわけじゃないぞ。てか、アチャもよこせよ。どうせだったら。うわ、ムカつくわ。マジでいらないんだけど。逃がそうかな。腹立つわ。いや、このゴーストに罪はないよ。このゴーストには罪はないけどさ。ゲンガーもらえると思う。すげえもやもやする。もう、じゃあいらないよ。いらない。さよなら。もういいよ。もう知らねえよ。ふざけやがって。
花さんが。まあ別に大事にしてなかったらいいけどさ。この辺り、まつげが凍るくらい寒いの。あら、わかるわかる。うん。だからもうちょっとあったかい方が安心かしら。まあそれ安心っちゃ安心だわな。お邪魔。お、じじ。君君、なんかいい言葉知ってる？え？イルミネーション、マルマイン、ブリリアント、シャイニング。イルミネーション、イルミネーション最近クリスマスが近いからさ、腹立つからやだな。マルマイン？好きじゃねえな。ブリリアント、まあ、シャイニングパールにしとこうか。な、君、今わしの頭見たじゃろ。うん、光ってるからね。かわいい。キロロロー。くそー。あの女、許さんぞ。こんにちは。この先は許された者だけが入れる喫茶機の神殿。お引き取りください。はい。なんだよ。畜生。私は今イライラしてるんだよ。たく。そういうの先に言ってほしいよね。まったくさ。何もない。それが個性になることもある。ほう。ポケモン実況やってて初めてポケモン逃がしたわ。じゃあ、ジムリーダー挑みますか？挑まないと話が進まないみたいなんで。で、氷タイプの相手なんですけど、ひとまず相棒で行く？なんか氷タイプと言いつつなんか水氷とか使ってきそうだからな。ハオちゃんで行ってもいいんですけど、まあひとまず相棒が行きますか？で、やばそうだったら、ハオちゃんに変えましょう。頼もう。よっしゃ、やってくぜ。お、ここのギミック前からずですね。アイスの実がいっぱいありますね。こんにちは。おー、スミラのチャンピオン。このジムのあちこちに置かれている邪魔な雪玉。氷の上を滑って勢いをつけてぶち壊せ。そしてここのジムリーダーは氷タイプの使い手。まあそうだろうな。雪玉つってんのに炎タイプのジムリーダーだったらびっくりするわ。燃える炎の技で氷を溶かしてやれ。とにかく気合だな。気合で体ごとぶつかれ。おお。じゃあやってきますか。つるつる滑るぜ。寒いのであまり話したくない。まあ、別に寒くなくても僕は話したくないけどな。やってきますか。さてさて、またまた可愛らしい女の子が出てきましたよ。これはテンションが上がりますね。前回戦ったどっかのおっさんとはわけが違いますね。すごい、前髪がシュイーンってなってるシュイーンってすごいな、とんがってます。で、氷タイプのジムなんでちょっと相棒で行くのは怖いんですが、果たしてどうしますかね。まあ、多分出てくるのはマニューラとか、あとは雪の王とかその辺だと思うんですよね。初手なんだかわかりませんが。どうすっかな。まあ、相棒でちょっと様子見て、やばければハオちゃんに交換しましょう。まあ、少なくとも雪の王はね、ハオちゃんで行かないとまずいと思うので。じゃあひとまずは相棒で様子を見ましょう。さあ、行きますか。スズナに挑戦？あ、自分のことスズナって言っちゃうタイプか。いいよ。強い人待ってたし、すごいなんか、なんでそんな怒ってんの顔が。だけど、私も気合入ってるから強いよ。ポケモンもオシャレも恋愛も、全部気合なの。そうな。いいね、恋に恋する女の子、一緒に恋愛しませんか？そこんとこ見せてあげるから、覚悟しちゃってよね。さあ、行こうぜ。さあ、早いもので7つ目ですね。行きましょう。でも寒そうだけどね。雪かぶり。あ、いいえ。初手氷できました。さあ行くぞ相棒。とは言ってもまあなんとかね、相棒のご了承でいけるでしょう。雪暮らし。さあフィールド変えてきます。しかし相棒はそううなずいてリーフストームをぶっ放す。ご利用しストーム、おら。さすがに一撃じゃ落とせない。さあ特攻が下がりますが、相棒にもう特攻は使わせません。雪なだれまずいねまずいねやばいな。さすがにここまで来ると相手のレベルも上がってますので、レベル63の相棒といえど結構なダメージを食らってしまうんですが、それはきつい、それはきつい姉さん、それはきついさあ襲われてしまいます。きついがしょうがない。葉っぱかった。さあご利用しで落とします。すごいな、スズナちゃんの髪の毛はひたすら浮いてるんだな、あのツインテールは。さあ経験値ちょっとだけもらいます。いててててて、
さあ来るか。チャーレム、はあ、嫌なこと思い出させんじゃねえよ。チャーレムとかやめてくれよ。ちょっともう今元気なくすから。どうすかな、格闘エスパーだろ。格闘エスパーアフラでご了すか。格闘エスパーか。格闘技持ってこられるとめんどくさいけど、サソリーで行くか。さあ行こう。シザークロスでなんとかね倒してもらうしかない。まさかの登場、サスリー。チャーレム、ああ僕のチャーレムはな、どっかのなアホみたいな女に持ってかれちゃったから。シザークロス、あ倒せなかった。瓦張り、痛い。痛い。さあじゃあ最後どうだろう、回復してくるかな。クロスポイズンやっぱり使ってきたな。トーガンの時はな、なんか許せなかったけど、スズナちゃんが回復アイテム使うのはなんか許せるな。なんでクロスポイズンでやりゃよかった。さすがタイプ1。サソリーニューラ、ニューラか。じゃあしょうがない、ハオくん行こう。ハオくんじゃない、ハオちゃんだな、ごめんな。さあ頼むぜハオちゃん。あおさあニューラ来ましたよ。相変わらずかわいいなこいつは。まあ、ニューラは S と A は高いですが防御はねペラペラなんで、うん火炎放射で落とせるでしょう。よいしょ、あっちー、はい一撃オッケー。さすがニューラ、オッケー。 B と D は弱いからね。いてててていててててて。雪の王来ました。4体もいるから結構手強いよねこの子ね。さあ雪の王来ました。来たー、すげえいかついな。もう燃やすしかありませんが、言っとくれ4倍火炎放射、イエーイ。雪の方が一番弱かったんじゃないか。はいおさらば、惜しい、やったぜハオちゃん、すごいんだ、ちょっと尊敬するかも。いやこんな寒いジムの中でね半袖スカートっていうのも尊敬しちゃうけど、やった5000円もらいましたよ。すごいんだ、あなたのこと尊敬しちゃう、どんどんリスペクトしちゃってよ。うん、なんだかあなたの気合そういうものに押し切られちゃった。そうだこれあげないと。ありがとう、やったぜ。7つ目、グレイシャバッチ、かっこいいな、いちいちかっこいいな。ジムバッチ、今あげたグレイシャバッチでポケッチの秘伝技からロッククライムが使えるの。ああ、なんか道中落ちてましたよロッククライム。あとこれもどうぞ。ありがとう、鈴名シールもう貼りまくるわ。技マシン72、なに。さあ何でしょうね。その技マシン72、雪なだれだから、自分が相手の攻撃でダメージを受けていたら、なんと、その威力が2倍になるの。ほう。なんていうか、気合たっぷりな技って感じでしょ？氷タイプのジムリーダーって、もっとクールな感じで振る舞った方がいいのかな？いや、大丈夫じゃない？いいと思いますよ。なんかその辺難しくって、なんか氷タイプのジムって言うとさ、なんかおじいちゃんとかやってるもんね。なんかね。いいんじゃないの？可愛い女の子ってだけでね、随分価値はありますよ。あんなところにな、二つ玉があってな、真ん中に立ってたんだったらな、わいせつ物にしか見えない。やめなさい。うん。ネオ・アームストロング・サイクロン・ジェット・アームストロング法だからな。完成度高えな。さ、ひとまずはですね、吸った問題いろいろありました。仲間もね、一匹失ってしまった私ではございますけれども、まあ、奴のね、屍を乗り越えて、私はね、突き進んでいきたいと思います。ひとまずは、ですね、こちら。はい。7つ目のジムバッジも手に入れました。はい。ということは、あとはね、ラスト1個となりました。ジムバッジもね。ということは、いよいよね、ポケモンリーグが近づいてきておるわけではございますが、まだ湖のね、事件の方がまだ解決しておりませんので、そちらの方をね、名探偵ミツナが解決しに行きたいと思います。ほら来た。H 子の様子を見に行こうということで。はい。こちら見に行きたいと思いますが、道中ですね、この217番道路とか、216番道路、
かなりすっ飛ばしてきたので、ここにいるトレーナーたちを全員ぶっ飛ばして、出てくるポケモンたちをね、かき集めて、まあ、いろいろね、レベリングとかも済ませてから、こちら、エイチコの方に向かいたいと思いますので、またちょっと裏作業の方に入りたいと思います。よろしくお願いします。もういい加減ね、スタメンの方も、そろそろね、固めていかないと、ポケモンリーグが始まってしまいますので、なかなかね、急務な問題ではございますけれども、頑張って決めていきたいと思いますので、よろしくお願いします。はい。まあ皆さんもね、いろいろポケモンの交換とかするかもしれませんけれども、まあ、騙されないように気をつけてください。私みたいなことにならないようにね、ぜひこの実況動画を通じて、この喫茶キシティにいるあの女とは、ポケモンは交換しない方がいいですよってことだけお伝えしておきます。まあ、変わらずの石がね、手に入ったっていうことだけでね、田舎者の私にとってはね、だいぶありがたいんですけど、なあ、なあ、わわわ、な、ということで、まあ、コダックにね、元気をもらったところで、今回は終わりにしたいと思います。Twitter とブログやっておりますので、ぜひぜひ覗いてみてください。ではまた次回の実況でお会いしましょう。バイバイ。結構ショックだったな。普通さ、ゴーストだったらさ、交換してゲンガーになるって思うじゃん。なんで変わらずの石を持たせてるからね。なんで、新手の詐欺ですよ、あれ。詐欺詐欺。本当に。訴訟問題ですよ。本当に。